はいどうも皆さん、こんにちは。もう日曜が終わりで、冷え冷えの人は高評価。で、お知らせなんですけど、近いうちに当チャンネルのメンバーシップ限定サバを復活させようと思います。まあ、以前あった名言サバは、ガチで日本語は通じない4人組、通称名言サバ破壊四天王に占拠され、他の人が会話をしづらくなった結果、サバを爆破することになったんですが、これを作り直した際に四天王が再び降臨した場合は、彼らを処刑して治安を守ろうと思います。で、そんな名言サバに入っている人の中から、新たな動画班メンバーを厳選しようと思うので、この件はまた動きがあったら動画でお知らせします。そしてもう一個、これが今日一番重要な話なんですが、なんと今日はあの AKG さんが最後に動画投稿した日から1年が経ちました。最後の動画は、別世界に行くときにビクロイをするとどうなるのという検証動画で、投稿されたのは去年の5月12日ということで、まさに今日が AKG の一周期となっているわけです。まあやっぱり AKG のこの発言は僕の予想通り実質引退宣言だったということで、一体誰が彼を引退に追い込んだんでしょうか。1、柴入さん、2、チャッポ、3、ミーシ、4、2世。というわけで答えが分かったでしょうか。そう、答えは5番のフォトナ実況者全員です。その理由は、ショート動画の収益化が始まってから、大物実況者から無名キッズまで、いろんなフォトナ YouTuber が検証動画を気軽にショートで上げるようになりました。その結果、検証メインのロング動画の再生数が激減し、 AKG は動画を作っても赤字になるから実質引退したということが考えられるわけです。まあ他にも AKG はピーリーを探すとか、謎の低品質なゆっくり実況でありえんほど尺を稼いで、肝心の検証パートが少ない動画もあったことで、そういうことの積み重ねでリスナーが離れてしまったということもあると思います。ちなみに当チャンネルもよく尺稼ぎをしてると言われるんですが、そんなのあっても数秒なんですよ。他の実況者は初動を抜けてから本題を話すので、それと比べたらマシだと思ってください。というわけでいつも通りやっていくんですけど、まず今日のショップには特に新しいアイテムは来ていません。ただこの画像にある通り、行く2日から100人一ぶりに再販されたアイテムがいくつかあるので、ショップでアイテムを購入する際は忘れずにクリエイタースポート SHPO もよろしくお願いします。そろそろシーズンも変わるので、バトルパスを買う際もクリサポは SHPO、 しなかった人は漏れなくエナジーボールにされます。あとどうでもいいんですけど、口内炎がめちゃくちゃ痛いで、そんな今日のショップというか新たなヒロアココラボについてなんですが、なんとまたもやサイレント値上げをされていると批判殺到しています。ただ僕は昨日の動画で、しがらきとトガヒミコは妹がついているからアバターコラボのスキンよりはマシだと言っていたんですが、なんか逆にそれが妹だけ欲しいという人からまず批判されているっぽいです。まあこれはビルトイン妹とかも過去にはあったので、文句を言ってもしょうがないような気もするんですが、こういう抱き合わせ商法が不快に思う人が一定数いるわけです。でダビに関してはアバターコラボのスキンと同じ価格になっているため、シンプルに値上げをされていると言われていました。まあフォトナ界隈の意見を見てみると、とりあえず単品購入をさせてほしいという意見が多くなっています。ちなみに以前販売された悟空のスキンも 2000Vバックスでビルトイン妹とつらしがついていたんですが、割とクオリティの高いスタイルが3つもあったので、プレイヤーは文句を言っていませんでした。まあそう考えると、しがらきもトガヒミコもクオリティの高いスタイルが複数あるわけでもないので、これは実質値上げをされていると感じる人がいるのもおかしくないと思います。でこういう話をすると、毎回実はナイボーレアリティはマロンだから、これは値上げじゃないぞと批判してくる人がいるんですが、もう表向きはリアリティは廃止されているので、内部のリアリティを参照することって意味ないと思うんですよ。それはエピックが一応設定しているだけで、もうショップ販売所の値段の設定にはあんまり関係していないと思います。ただそういう風に値上げはされてないと擁護している人が出てくるあたり、エピックがリアリティを消してから実質値上げをしたというのは大正解だったような気がします。プレイヤーの中には全然気づいてない人もいるわけです。まあリアルの世界でもこういう風にじわじわ気づかれないように、いろいろなものの物価が上がったりしています。例えばお菓子や食品の内容量が減って値上げをされていたりとか、払うべき税金とかもしれっと毎年増えていたりしています。最悪だと思った人は高評価。ちなみに僕は例の裏技を使って、トガヒミコ 1000Vバックス、ビリー・アイリッシュの新スキンを 300Vバックスでゲットしたんですが、この裏技はそろそろラインを超えてそうな気がしますよね。トガに関しては 50% 引き、ビリーに関しては驚異の 80% 引きです。これはもうやってます。まあ興味のある人はこの動画を見てみてください。ただこのアイテムを激安で購入する裏技はもう使用なんじゃないかというふうに海外では言われていて、その理由なんですが、まずこの裏技を使う際に必須な購入のキャンセルは、エピックが誤購入による返金に関する集団訴訟をされた際に反省の色を見せるために実装した機能です。ちなみにこの集団訴訟の内容は、フォトナの初期はアイテムをワンクリックで購入することができて、
そのせいでご購入が頻発し、返金や購入をキャンセルする方法がなかったこと、さらに運営に対して苦情を言った人がバンをされたという件が悪質だったから訴訟をされていました。で、その裁判ではエピックはがっつり負けて、アメリカ在住のプレイヤーで希望者のみ詫びとして、人によって額は様々ではあったんですが、数万 B バックスが配布された人もいました。多分これは問題が発生していた期間にプレイヤーが使用していた B バックスが全部返ってきたんじゃないかと言われています。その理由はエピックとしてはどれがご購入かどうかの判断ができないので、もうまとめて全部返しちゃったわけです。そのわけで訴訟絡みで追加された購入のキャンセルという機能は法的にいろいろあったせいで、エピックとしてもなくすことはできないし、変に仕様変更すると反省していないと思われてまた訴訟されるかもしれないので、かなりいじりにくいんじゃないかと言われています。さらにこのアイテムを激安で購入する方法は、購入のキャンセルの機能が実装された際から密かにずっとできていたらしく、まあ修正するならさすがにすぐしていると思うので、だからこそもう使用なんじゃないかとも言われています。ただ1日にできる購入のキャンセルの回数に上限を設けたりとかするだけで対策できるし、別にそれに文句を言う人っていないと思うので、それをエピックが未だにしていないということはよっぽど法律関係ということでいじりにくい部分なんだと思います。で、この裏図はグリッチとかバグの不正利用なんじゃないかと指摘している人もたまにいるんですが、フォトナのショップのアイテムって、例えば最近で言うとダースモールのホイールが 700V バックスだったものの、それが実は 400V バックスのミスで後から購入者に差額の 300V バックスの返金があったんですよ。で、それを利用してダースモールのホイールを返品することで無料で 300V バックスをゲットした人がいるんですが、過去にはもっと高いバンドルで同じことができたりとか、こういうショップの仕様をついたちょっとした裏技というのは昔からあるし、最近話題の裏技もやってることはそれとほぼ同じ系統なので、別にバンされたりすることはないと思います。多分しれっと修正されて終わりです。ちなみに Xbox 限定で1ヶ月分の課金でクルーパックに3ヶ月分入る方法とか、それも未だにバンされたりしていません。次はエピックが一部のプレイヤーに送ったアンケートがあるんですが、その中の質問でこの HUD はどう思いますかというものがあったんですよ。で、この HUD というのはゲーム中に画面に表示されている情報のことなんですが、その参考画像になんとおそらくシーズン3のミニマップと思われるものが使われていました。場所はちょうどマップの真ん中の湖が干上がっている、あるいは泥とかで汚染されていることがわかります。で、そのどちらだっても次のシーズンが世紀末シーズンであることが例のロードマップで判明しているので辻褄は合っています。さらにマップの右隅には今はない雪が積もっていたりとか、本来は線路がない位置に電車が走っています。さらにこの画像を投稿していたリーカーは新しいメダリオンも映っていると言っていたんですが、僕は目が5本折れてるのでどこにメダリオンがあるのかわかりませんでした。ちなみにロードマップの画像では世紀末ということで砂漠っぽい感じになっているんですが、奥の方にはなんと白い雪のお城みたいなものがあって、次のシーズンでは砂漠と雪が共存しているっぽいので、このミニマップに雪があるというのもつじつまが合っています。まあもしかしたら灰とかかもしれません。その中で一体次のシーズンがどんなマップになるのかめちゃくちゃ楽しみです。最後にこういった情報をいくつか話していくんですが、実は今シーズンってめちゃくちゃバグが多くて、普通にプレイしていたのにこんな風に宇宙にぶっ飛んだりとか、みんな大好きなザ・ゴー選手がゼウスの雷を使って建築をパパッと壊す小技ことニューメタを紹介していました。ちなみに彼曰く今シーズンはこういう小技もたくさんあるらしいです。他にも今になってチャプター4のグラフィックがすごい良かったという意見が結構あったりとか、なんとレベルがマイナスになった人がいたり、おそらくシーズン4はマーベルシーズンになると言われているんですが、そこで重要な人物になりそうなドクタードゥームがどのコミックの話でかは分からないんですが、実はタイムマシンを完成させているんですよ。そのためマーベルシーズンの次はチャプター2のシーズン OG が来ることも判明しているので、今回はドゥームの作ったタイムマシンで過去にタイムスリップをするのかもしれません。